はーい、コタクです。今日はね、前回に引き続き、神経衰弱からやっていこうと思います。あのパート1、前々回かな。パート1やってたんですけど、一番最初の動画なのに、あのーなんだっけ、前回に引き続きっていうのは言ってしまって申し訳ない。多分2つぐらい前のやつなんですけど、ちょっと自分でも緊張しすぎてびっくりしました。後で見たときほんとびっくりしました。今日はね、3回目のマリオさんです。よろしくお願いします。では、早速やっていきます。今日は、キノコから始まるキノコから始まる初めてだな、このパターン。キノコから始まる。これか。よし。んで、キノコから始まる20コイン。どこ行こうかな。これか。おお。んで、この、こ、この、こ。えーっと、どこ読めるかのかな。えーっと、うーん、いきます。んで、10か。10か。んで、スターの、スターの、これか。で、キノコ。パーフェクト。ここでセーブしときこうかな。よいしょ。昔は取れなかったんですよね、全部。いや、死んじゃった。まあ、ここで
セーブをするか。んで、キノコ。何かな。キノコ。キノコいらんねや。キノコ。まあ、今日は、まあ、なんとなく頑張りますか。よいしょ。もうちょいのちょいですよ。ちょいのちょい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 。痛い。あら、ちょいのちょいって言ったじゃんかよ。はい、テイク2。どれかな。2回目頑張ります。ちょいのちょいって言ったことない。死んでしまった。昔はクリアできたんだけど。いやよっしゃー。うわ。まあ、テイク2なんですけど、よかったです。よかった、よかった。元の姿に戻れて。ありがとう。いやー、いいことです。お元気ですか？もしお化けに出会ったら、背中を向けていると追いかけてくるので気をつけてください。よっしゃ、頑張ろう。いやー、次いつできる？
また近々やりたいと思います。次はね、ワールド2の2で、白い、キノコ部屋を、隠れキノコ部屋をね、出したいとか、神経衰弱出せれたらいいなと思ってます。ね、頑張っていきたいと思います。いやー、久しぶり。ここ最近結構連発でマリオ3なんですけど。いやー、ほんとなー。ここでセーブしこう。いやー、よかった。いや、今日の動画はここまでにしようと思います。チャンネル登録、チャンネル登録、高評価、コメント、お願いします。この動画がいいなと思ったら、よろしくお願いします。疲れた。じゃあ、おやすみなさい。